薪がなきゃないからやっぱり火がついて。わかるわかる。バーナーのとこから出てる下光じゃないよ。の下の光が弱かったね。本物の火がついてないと。あ、かっちゃん。ほら、バーナーから出てる見える。やばい。わかる。しげさん襲われてる。ね、赤がない、赤が。パッとね、もう同時しないでしょ。わあ、すごい。すごい。花火みたいな。花火がどうなのわかんないんだね。花火だね、これ。炭が弱かったな。ダメか。炭が弱かった。もうちょい明るすぎる。火つけばいいんだろうな。炭が弱かったね。いい匂い。あれ、で、これ火ついてるよ。あれ、火付け棒どうして棒。あ、でも綺麗、綺麗。棒どこで棒。綺麗、綺麗、綺麗。吹いて吹いて。棒どこの棒。棒いい。棒もないじゃん、棒が。棒もないじゃん、棒。吹いて。ね、あるよ、ね、吹いて、早く。棒もないじゃん、棒も。バーナーがすごい綺麗なの。ね、バーナーが綺麗。あっちゃん、吹いて、早く。早く。逆やん、これ、絶対。バーナー、一回、バーナー、すごい。いけ。赤い。あ、来た。オーケー、オーケいいよ。おー、すごい。ほら。すげえ。あっちいな、ボケ。みんななんかこれ火薬入ってんな、これ。ね。すげえ癖。まあ、綺麗。ね、綺麗。もっと火力がなきゃダメだね。火力が欲しかったんだよね。これ何？炭がこういう。なんか袋のパックみたいなのがあって。なんか薬剤入れるんだって。あ、そうなんだ。ね。いいね。ここやばい。あ、今ちょっと。ただね、こいつ熱いんだよ、意外と。すごい青い。すごい、もうバーナーから出てる